シマウマというのは非常に危険な動物だということは、もう先輩方も知っていることであろう。例えばシマウマと目が合えば一巻の終わりだ。その時からそうだな、約3日は追い回されるということだ。まあだから例えばシマウマと目が合ったチーターというのは3日間ぐらいずっと追いかけ回されるということだ。もはやヤクザよりも怖いな。まあだからサファリパークなんかはチーターの運動不足を解消するためにシマウマと一緒に飼われているケースが多いようだな。なんでかって言ったらシマウマと少しでも目が合ってしまえば3日間は追いかけられるからだ。まあだから運動不足解消にはもってこいだということだな。まあだから先輩方は街中もしくは山の中でシマウマと遭遇しても、わあシマウマかわいいみたいな感じで近寄って目を見ることはやめてくれ。いいな、とんでもないことになるからな。そうそう先輩方、私は今から直径220メートルの小惑星が地球に激突してしまうということで、今から私はバーシュニーに乗り軌道修正を行ってくるということだ。時速5万キロで今現在地球にまっすぐ向かっているということだ。まあ時速5万キロといったらそこまで速くはないから、まあなんとか軌道修正は成功するかなと思うんだが、まあ油断はしないでいてくれ。いいな、一応用心はしていてくれ。いいな、一応確認のために言うんだが、11月18日にこのまま行けば衝突してしまうということだ。によって私どもは今から宇宙空間に出向き、その小惑星の軌道を少しずらし地球への衝突を回避させるということ。非常に危険な任務ではあるが、今から行ってくるとしよう。先輩方、もし軌道修正が失敗したときは本当に申し訳ない。一応全力を尽くし今から宇宙空間へ向かうとする。それでは失礼する。以上だ。